AI が創薬、つまり新しい薬を作る世界で、静かな革命を起こしてるんですよね。で、今回は、そのまさに心臓部で活躍している分子の秘密の言語を解き明かすっていうとんでもないツールに迫っていこうと思います。この技術がね、今まで難しかった病気にどう立ち向かっていくのか、その最前線を一緒に見ていきましょう。ちょっと想像してみてほしいんですけど、もし目に見えないくらい小さな鍵穴が100万個もあって、それにぴったり合う鍵がたった一つしかないとしたら、皆さんならどうやってそれを見つけますか？いや、実はこれこそが今の新しい薬作り、創薬が直面しているとてつもなく壮大でもめちゃくちゃ重要な課題そのものなんですよ。そうなんですよ。新しい薬を開発するっていうのは、もうミクロの世界でものすごく複雑な立体パズルを解くみたいなもんなんです。薬の候補になる分子がですね、病気の原因のタンパク質にもう原子レベルで完璧にカチッとはまらないと、薬としての効果は期待できないっていうことなんですね。まさに病気を引き起こすタンパク質が複雑な鍵穴で、薬がその鍵っていうわけです。このハマり具合、フィット感がもう全てを決めちゃうんですよね。昔はですよ、このフィットを研究者の人が一つ一つ目で見て評価してたんです。これってまるで砂漠の中からたった一粒の砂を探すような、もう気が遠くなるような作業だったんですよ。じゃあこのとんでもないパズル、一体どうやって解くのか。そこで登場するのが今回の主役です。その名も PLIP、画期的なソフトウェアなんですね。ピリップ、正式にはプロテインリガンドインタラクションプロファイラー。一言で言うとですね、分子の世界の超高機能な自動翻訳機みたいなものなんです。薬っていう鍵がタンパク質の鍵穴にどうやって、そしてどれくらい強くくっついているのか、これをもう瞬時に、しかもめちゃくちゃ正確に読み解いてくれるんですよ。考えてみてください。昔は数ヶ月もかかってた手作業の解析が PLP を使えばたったの数分で終わっちゃう。でもこれただ早いっていうだけの話じゃないんですよ。本当にすごいのは人間の主観とか見間違えたみたいなうっかりミスを完全になくして、誰が見ても同じ結論になる客観的でめちゃくちゃ信頼できるデータを出してくれるってことなんです。さて、じゃあこの自動翻訳機であるピリップは一体何を読み解けてるんでしょうか？それが分子と分子を結びつける化学結合っていう、言ってみれば言語なんですよね。ピリップが特に大事にしている4つの言葉、これを1つずつ見ていくことにしましょう。はい、まずは水素結合です。これ一番よく出てくるすごくパワフルな結合で、薬がターゲットに対して正しい方向を向くためのいわばガイド役なんですね。このガイドがしっかりしてないと、薬があっちこっち向いちゃって本来の力を全然発揮できない。だから効果の第一歩を決めるすごく大事な結合なんです。次は疎水性相互作用。これはもうズバリ水と油の関係です。水が嫌いな部分同士が自然とくっついちゃう力ですね。このおかげで薬とタンパク質の間に隙間がなくなってピタッと安定する。この安定したフィット感こそが薬が長く効き続けるための重要な鍵になってくるわけです。そして3つ目が塩足。これはプラスとマイナスの電気が引き合う。そう、まるで静電気みたいなすっごく強力な力です。この結合があると薬はターゲットにがっちりとロックされて、簡単には離れないんですよ。ってことは薬の効果がもっと強くなって長く続くってことですよね。で、最後はちょっとユニークなパイスタッキング。分子の中にある平たいリングみたいな構造同士が磁石みたいに引き付け合って重なる力のことです。これが薬の姿勢をビシッと固定する足場みたいな役割をして、他の結合がちゃんと働くのを助けてくれる。まさにチームプレーのようって感じですよね。さて、PLIP がこれらの分子の言葉をどうやって読み解くのか。そのプロセスが驚くほどシンプルですごく合理的になってるんです。生の 3D モデルのデータがどうやって新薬開発の設計図に変わるのか、その瞬間を一緒に見ていきましょう。ステップは本当にシンプル。まず、薬とタンパク質の 3D モデルを読み込ませます。次に、PLIP が結合できそうな原子を一瞬でスキャン。
そして見つけた結合をさっきの4つのタイプなんかに自動で分けてくれる。で、最後には誰が見ても一発でわかる、こういうインタラクションマップにして出してくれる。たったこれだけなんです。さて、このシンプルでめちゃくちゃ速い自動解析。これがどうして創薬の世界でゲームチェンジャーって言われるんでしょうか。ここからがこの技術の本当にすごいところなんですよ。大きなメリットは主に2つあります。まず1つは、ヒューマンエラーを徹底的になくせること。プログラムが客観的に解析するから、どんなに小さくても薬の効果をガラッと変えちゃうような決定的な結合を絶対に見逃さない。そしてもう一つが、これがすごいんですけど、AI の学習能力を爆発的に高めてくれるっていう点なんです。まさにこの言葉が PILP と AI の強力なタッグを物語ってますよね。ピエリップのデータがあるから AI は数百万もの薬の候補の中から勝利のパターンを見つけ出せるんだ。それはまるで広大な干し草の山からたった一本の針を瞬時に探し出すようなものだ。と、ピエリップが生み出すこの質の高いデータっていうのは AI にとって最高の燃料になって発見のスピードをもう異次元のレベルにまで加速させるんですよ。ピリップと AI のこの連携はもうすでに未来の医療の扉を開き始めています。そしてその先にはもっとワクワクするような展開が待ってるんです。今研究が進んでいるのは、例えば分子が止まっている写真の解析から実際に動いている様子を捉える動画の解析への進化です。これによって薬がどれくらいの時間効果を発揮し続けるかなんてことまで予測できるようになるかもしれない。さらに世界中の研究者がクラウドで PILIP のデータを共有して今まで治療法がなかった珍しい病気の薬をみんなで一緒に開発しようっていう動きもどんどん加速してるんです。生命そのものの言語をついに私たちは翻訳し始めたんですよね。このとてつもない力を手にした今、次に歴史から姿を消すことになる病気は一体何になるんでしょうね。